ちょっと油断してたらこの草ぼうぼうでしかない。ちょっと刈り始めてみます。お母さん終わったよ。多分過去最高15分かかっとらん。なんで早いわかる？長かった。30センチぐらいで買ったけど、見た目そんなに長く見えんやろ。